どうもこんばんは、NM です。ついに配信開始されました。超人 X 第2話、交わらず2人の超人。前回の第1話、超人 X から1ヶ月半の月日が経過し、ファンの皆さんも歓喜に包まれたことでしょう。第2話では第1話の冒頭で飛行機を襲撃した超人チャンドラヒュームとエリーに焦点を当てたお話でした。エリーの本名はオッタ・エリー。エリーは家で育てている自慢のトメイトを農作物の一番を決める大会、品評会に出品するために飛行機に乗って現地へと向かっている途中でした。しかし機内で超人であるチャンドラヒュームに襲われ、機体は墜落。エリーは行方がわからなくなっていました。ここまでが第1話ですね。そして今回の第2話では、飛行機を襲ったチャンドラヒュームが煙の超人であることが明らかとなります。ヒュームに追いかけ回されるエリー。途中、ローラーボーイイエイイエイなるキックスケーターでのカーチェイスならぬローラーボーイイエイイエイチェイスは完全にネタに走っていましたね。僕は寝起きで読んでいたため、完全に脳みそが置いてけぼりになりました。途中、羊の被り物をした暴走族と共に、チャンドラヒュームがエリーを追いかけてくるシーンでも、よく見ると特攻服には、ネルネルネルネやドラ焼きあんこ、ファミレスなどおかしな刺繍がしてあり、水先生のおふざけがふんだんに盛り込まれていました。激しいカーチェイスの結果、トラクターで逃亡するエリーと暴走族の集団はガードレールを突き破り落下。木の枝がクッションとなったエリーはなんとか助かりますが、暴走族たちはコンクリートに叩きつけられそうになってしまいます。その瞬間、エリーの右手からは煙。エリーはとっさに右手を伸ばし彼らを助けようとしますが、思うように煙は出ません。するとエリーは近くにあった鋭い破片を右手に刺し、痛みがトリガーとなったのか、エリーの超人の力が発現。そして背景には時代が超人化した時と同じ X の文字が大きく描かれていました。第1話の考察で超人化のトリガーは体の損傷と予想していましたが、概ね当たっていたのではないでしょうか。見事超人の力で暴走族たちを救ったエリーを見たチャンドラヒュームは、自身が煙の超人であることを明らかとします。彼の目的は超人の素養を持つ人間を見つけることでした。エリーの超人の能力はチャンドラヒュームの力が伝染したものであり、墜落する飛行機をエリーが救っていたことを教えます。ここも前回第1話の考察でチャンドラヒュームが適正者の捜索をしているのではないかと考察していました。チャンドラヒュームはエリーに超人の全てを教えようとしますが、2人は対立。ここが今回のタイトル回収ポイントでしょう。交わらず2人の超人。一見チャンドラヒュームが悪に見えそうですが、第2話のタイトルを見るに、彼には彼なりの正義や目的があり、エリーの正義とは交わらなかったのかもしれません。そこに助けに入ったのは新たな超人、星サンダーク。その風貌は水先生のペニスマンを彷彿とさせるシルエットですが、その能力はかなり強力。サンダークは自分がヤマト県を守る超人だとエリーに説明します。そして場面は変わり、ようやく主人公トキオの登場。超人となってジョニーをぶっ飛ばしたトキオは完全に人間に戻ることができず、超人になってしまったことを受け止めきれていない様子です。ここまでが第2話。一番気になっていた東の行方は分からずじまいでした。今回の第2話は前回の第1話を超える80ページとものすごいボリュームでした。ローラーボーイイエイイエイに全部持っていかれた感は否めませんが、第2話とても面白かったです。僕はとにかく東が気になるので、今から第3話が楽しみで仕方ありませんね。考察動画も引き続き投稿していきますのでお楽しみに。第2話配信後に行った考察生放送もよかったらご覧になってください。ではまた次回の動画でお会いしましょう。お疲れ様でした。